Heroes MMA Rule Match Shungo Yama vs. Melvin Manhoff ただいまより第一試合を行います。青コーナーよりメルビン・マルーフ選手の入場です。 OK!人類怪激戦区ミドル級の総合格闘技ヒーローズ、この大きな舞台に初めての登場、オランダはメルビン・マヌーフ29歳、破壊力十分かつ的確な打撃ダッシュを持ち未知なる強豪として参戦。この体そしてそのパワーを示してどんな相手に対しても真っ向勝負の打撃を伊田武道館に決断です。2006年ヒーローズの開幕戦に登場、メルビン・マヌーフ、オランダ。ヨーロッパ最強の猛獣と言われるこのメルビン・マヌーフ、南アメリカ北東部のスリナムで生まれ、3歳でオランダに渡りました。18歳から本格的に格闘技の道へ、この総合格闘技の舞台まで歩んできています。なんとこの男、総合戦績は15戦して12勝、その勝ち星は全て KO 勝ち、 KO 率 100% というこの総合の舞台、大きな舞台は日本武道館のヒーローズ2006、メルビン・マヌーフです。不屈の日本男児、2006年の挑戦が始まります。復活の勝利を挙げた2005年のヒーローズ、あれからちょうど1年、右目左目2度の網膜剥離を乗り越えた奇跡の不屈の日本男児、失明の危機から不死鳥のごとくリングに舞い戻った不屈の日本男児、大山俊吾、白い道着を着てこの日本武道館に現れた。Entering the red corner. カット目を見開いて見上げるようにこの武道館、大山俊吾の入場です。5歳で始めた柔らの道、柔道家の魂を胸にレスリングサンボでこの世界の舞台にやってきた大山俊吾の2006年が始まります。の相手はリング上オランダ、ヨーロッパ最強の猛獣メルビン・マヌーフに対しまして、生田の苦難、失明の危機を逃れ、それでも柔らの魂、格闘家魂を持って戦い続ける男、格闘家人生の道の明かりを失う寸前から舞い戻った副長は2006年、格闘家としてスポットライトという明かりを、ヒーローの輝きを求めてリングに向かいます。込めた、さあ今年こそもう脇役ではいたくない、主役の座は俺のもの、高々とヒーロー宣言、2006の大山俊吾、一本勝ちしか考えない真っ向勝負のスタイルで、さあ大山が静かに祈りに入った。勝利の復活劇から1年、土台はしっかり作った。今年は大山俊吾というその名をヒーローズの舞台に知らしめたい。一気に英雄の座、真のヒーローの座に向けて大山俊吾のリングインです。青コーナー177センチ、88.9kg、メルビン・マヌーフ。ヨーロッ
ッパー最強の猛獣が現れたメルビン・マヌーフはオランダ。赤コーナー、178センチ、88.6キログラム、大山俊吾。真のヒーローになるために不屈の日本男児、大山俊吾です。2006年のヒーローズが幕を開けます。大山俊吾、メルビン・マヌーフの激突。さあ谷川さん、はい、この大山といえばもう二度の失明の危機を乗り越えたというね、もう話は切っても切れない、ね、まあ、本当にあの不屈の柔道家という言葉がぴったりな選手ですよね、はいはい、その大山がようやく去年のこのヒーローズの3月の舞台で復活の勝利を挙げ、1年間しっかりと土台を作ってきた。さあいよいよ2006年が始まるという楽しみな一戦です ね、 そうですね。ただ対戦相手強いですよ、これあのメルビン・マヌーフ選手ですごい体してますよね、この体を持って、はい、自慢の破壊力十分の打撃ラッシュ、一体大山どのように攻略していくのか。さあ始まった大山俊吾、2006年、タイソンみたいな体してますよね、まさに作り上げられたこの筋骨隆々としたメルビン・マヌーフの体、はい、このメルビン・マヌーフ選手はもともとベースは打撃なんですね、キックボクシングをベースとしてますから特にパンチ力がありますね。まずは右のローキック、様子を伺った大山俊吾。メルビン・マヌーフ寝技が得意な相手、この大山に対して私は打撃でいこうじゃないか、大山に俺はパワーだけではないぞ、ちゃんとスピードにもついてこいと戦前から語っています、まあ、あのだから本当にね、気遅れしちゃダメですよね、気持ち的に負けちゃダメですよね、打撃が強いので、はい、うん、しっかりと相手の右の牌、大山俊吾を見切りました。さあ静かに静かに、それでいて前に前にこの戦闘スタイルを見せる大山俊吾です。大山俊吾選手はもう組みつきに行きたいと思いますから、いかに打撃出しながら密着するかでしょうね、はい。ただね、メルビン・マヌーフのパンチがパンチとか打撃がどんなものかっていうのはまだ計り知れないんで、そうですね、よく見てますよ。なかなか船木さん、これ不用意に飛び込むことは危険ですね。そうですね、あのカウンター狙ってると思います、そのあたりメルビン・マヌーフの的確かつパワー十分のラッシュがいつ襲ってくるのか。左右じわりと詰め寄りました。まあとにかく谷川さん、この魂を感じる、見ていて熱くなる試合をね、大山慎吾、そうですね、はい、去年1年間も見せましたが、この大山に期待する谷川さん、どんな思いがありますか。やっぱりですね、本当にあの怪我から復活して、まあ、本当に両目だったんですけども、そこから復活してですね、まだまだ格闘技でもう本当にやっていこうという思いをですね、ぶつけてほしいですよね。そうですね、まあこれ例えばボクシングの世界でしたら、もうこういった網膜剥離の手術を、ね、してしまいますと、選手としてなかなかやっていけないという状況の中で戦い続ける男、さあ、あ、マウント取りました。マウントポジション、なんとかかいくぐろうとしている、必死になってこれをこらえようという寝技が得意な大山慎吾、ね、はい、逆に言うとマヌーフの方が、なるほど、やはりマヌーフとしてはこのスタンディングアップ、右のハイキック、パンチだけではありません、右が踏んできた。大山組みついて、まずは立て直したい、立て直しを図りたい、タイムショー、切れました、ね、切れました。大山なんと2006年のヒーローズの舞台でいきなり第1ラウンド左のまぶたをカット、激しく流血しています。いや右のフックが炸裂しました。メルビン・マヌーフ、このカット、さあ流血の状態をドクターがチェックしています。一旦時間を取りますが、船木さん、はい、これだけの量が一度にバッと出てきますと、そうですね、大山選手としても動揺がありますね。組みつこうとしに行ったんですけども、回転が速くてパンチその中のその右のフックかなんか当たってましたね。思ったよりも谷川さん、このマウントに上がってからの回転力の速さ、速いですね、でまだまだね、これ調子乗ってきたらマヌーフ選手のあのラッシュがもっと来ると思いますから、幾多の苦難を乗り越えた大山俊吾、不屈の日本男児、この状況をどう乗り越えるか。右のストレートですね、そしてもう一発、これはなんとか避けましたが、序盤カウンターを狙っていたメルビン・マヌーフの右をもらいました。まあ、ここちょっと気持ち的にもね、あの体勢的にも一回立て直したいところですよね。第1ラウンドの攻防、狙っていたメルビン・マヌーフのこの右、渾身の力を込めた
まともに右のストレート、大山俊吾顔面に捉えまして、さあこの表情です。若手時代のですね、はい、レミボンヤスキーも KO したことあるんですよね。なるほど、背は全然違うんですけども、そのぐらいパワー持ってますから。まあ、このメルビン・マヌーフ、去年イギリスで行われました総合の大会でライトヘビー級のチャンピオンにも輝いているという実力の持ち主。さあ試合が再開、まだ続けられるという判断で、さあ試合再開。大山選手、不用意に下がらずにですね、組みつきたいところですね。一気に生きたからかに突っ込んでいった大山俊吾、おっと足元が滑った、一気になるということで右のハイキック、あーっと左のマンダからの出血が気になるか、左のアッパーから右、なんとか来い来いと、それでも来いと言います。得意の寝技、関節技に持っていきたいところ、大山俊吾、それでも来いというこの魂。危ない、危ない、出血が激しくなった、顔面が真っ赤。さあグラウンドに持っていく、メルビン・マヌーフが押している。タイムストップに度寝がかかった。藤森さん、はい、大山サイトなんですがね、3センチの幅でかなり深いとドクターは話しています。もう一度あったら危ないんじゃないかという話でした。さあそのもう一度はアウトという宣言がされて、高々と物手を突き上げたメルビン・マヌーフの勝利です。いやー、このメルビン・マヌーフすごい選手ですよね。1ラウンド2分51秒の TKO 勝ちを収めました。いやー、まだ谷川さん、何かこのメルビンのね、速さ、そして強さの余韻も立っているというような日本のようなんですが、まだまだね、これ潜在能力もっと持ってると思いますから、まあ、軽重量級というか、85キロですよね、はい、大体秋山選手とか石澤選手とか、そういうクラスのもう本当にトップの選手ですね。この選手は強敵になると思います。はい、新たにこのヒーローズの舞台に現れたヨーロッパ最強の猛獣が力を見せつけたオランダ、メルビン・マヌーフの勝利です。